新幹線始発で新大阪駅に到着しました。今日は日帰りです。新大阪駅から夢洲駅までは40分ほどかかりました。今回は東ゲート9時の予約を取ってあります。前回万博を訪れたのは4月13日、万博初日です。その時は西ゲートを予約していて、今日と同じように8時に新大阪駅を出発しました。エキスポライナーで桜島駅まで行き、桜島駅からシャトルバスに乗りました。西ゲートに到着したのは9時で、今回よりもゲートに到着したのは遅かったのですが、その時はまだ優先ゲートがなかったため、スムーズに入場することができました。しかし今は西ゲートの半分ほどが優先ゲートとなってしまいました。また朝一並ぶためにはコスモスクエアからタクシーを利用するか、一番早く到着するシャトルバスを予約する必要があります。朝一少しでも早く並びたい場合は東ゲート9時の予約を取る方が良いかもしれません。9時予約はどんどん埋まってしまいますので、お早めの予約をおすすめします。夢洲駅に到着して1時間、やっと入場できるようです。最初にアイルランドの整理券を取りに行きます。午前中の整理券の配布は終了していました。しかし18時以降は整理券がなくても並べるようです。アメリカ館にはすでに長蛇の列ができていました。フランス館の方を見に行ってみたいと思います。フランス館の最後尾が見つかりました。待ち列はとても長いですが、フランス館は流れが速いと聞いていたので並ぶことにしました。待ち時間は30分ほどでした。
フランス館とても良かったです。もう一度入りたいです。出口にはショップもありました。今日の一番の目的はチェコビールを飲むことです。万博では世界各国のいろいろなビールやワインを楽しみたいと思っています。泡の量で3タイプありましたが、一番泡の少ないタイプにしました。こちらはチェコのスマジェニーシールという料理です。チェコでは人気の定番ビアホールメニューだそうです。出来たての熱々チーズとチェコビールとの相性が抜群です。チーズ自体もとても美味しかったのですが、タルタルソースをつけるとさらにビールが進みます。あまりに暑いのでセブンイレブンに冷たいものを買いに来ました。スムージーの在庫はたくさんありましたが、機械が混雑していたのでアイスにしました。店内は混雑していましたが、レジは空いていました。近くのオランダ館を覗いてみたいと思います。残念ながら今の時間は予約を取ってある人だけが並べるようです。コモンズ D 館に入ってみたいと思います。この時間は待ち列ができていて、入るまでに4分ほどかかりました。パビリオンの中も混雑しています。モルドバワインの展示がありました。ペテアスカネアグラやララネアグラなど知っている名前のワインが展示されていました。いつかモルドバワインを飲んでみたいです。いろいろな国の名産品も販売されていました。見て回るだけでとても楽しめます。こちらはパキスタンのピンクソルトです。柱状のオブジェや床は岩塩でできています。伝統的な岩塩療法、ハロセラピーが体験できます。珍しい楽器の体験もいくつかありました。コモンズ D では各国のスタンプも押すことができます。オマーン館に来てみました。パビリオンは混んでいそうなので、併設のカフェを覗いてみたいと思います。こちらはパビリオンに入場しなくても利用することができます。奥の方にあり目立たないため、比較的空いているのではないかと思います。選び始めて5分ほどで店内に入ることができました。デーツシロップが入ったカフェラテです。コーヒー特有の苦味や豆をひいたような香りは控えめでした。あっさりとした味わいで、コーヒーが苦手な方にも飲みやすいと思います。デーツの甘みは黒糖に似ていました。この時間、パビリオンはどこも混雑しています。大館もたくさんの人が並んでいました。裏に回り、ショップとレストランを覗いてみたいと思います。ジム・トンプソンの大シルク製品がありました。
イシルクのアイマスクが欲しくなりました。タイ旅行お土産の定番、奈良屋のバッグもありました。こちらはパンツとストールです。こちらのパンツを買おうと思いましたが、サイズが合わなそうでした。マンゴスチンのソープもとても気になりました。ショップではタイ料理のテイクアウトメニューも購入することができます。ソムタムが食べたかったのですが売り切れでした。グリーンカレーやトムヤムクンなどもなかったので、メニューは定期的に変わるのかもしれません。そこまで並ばずお手頃価格でおすすめです。今回はタイのエビチャーハンにしました。タイ米がさっぱりしていて暑い日にはぴったりのメニューです。また違うタイ料理も食べてみたいです。スペイン館にやってきました。そこまで並んでいないように見えましたが、40分ほど並んで入ることができました。黒潮で結ばれたスペインと日本の歴史が紹介されています。静かで神秘的な海の展示、その世界観に引き込まれます。ここからガラッとテイストが変わりました。この展示がとても良かったです。
出口にはショップがありました。実はここでオリーブを見たことがきっかけで、オリーブに興味を持ち、食べてみたらとても美味しく、オリーブ好きとなってしまいました。天ぷらニール、ガルナッチャ、メンシアなど、スペイン産の黒ぶどうで作られた赤ワインがありました。こちらはスペイン産スパークリングワインカバです。カバはシャンパンと同じ瓶内二次発酵で作られています。こちらはシェリーです。ポルトガルのポートやマデイラとともに世界三大酒精強化ワインの一つです。こちらはスペインの白ブドウアルバリーニョで作られた白ワインで、併設のレストランで飲めるようです。スペインのいろいろなワインが販売されていて、見ているだけでも楽しめます。今回は新幹線始発で日帰り、予約もありませんでしたが、分に万博を満喫することができました。ショップの待ち列がかなり伸びています。お土産はまた次回買いたいと思います。西ゲートから桜島駅までのシャトルバスを予約してあります。エキスポライナーの時刻に合わせてバスに乗るととても快適に帰ることができます。